10分を超える動画の実況はしんどい。そこで無課金は簡単な説明と倍速で終わらせて超激攻略の2本立てにしてみます。終わりを告げる夜裏切りの宴を攻略します。何分無課金でやったら12分もかかったので超激攻略を混ぜさせてもらうぜ。にゃんコンボはモヒカン愛好家。早速倍速します。1ページは壁4枚と大狂乱の猫ドラゴン。2ページ目は猫ドラゴン、ハリケーン、ジャラミ、ウルルン、狂乱ムートです。出てくる敵はメタルワンコ、壁ワンコ、ハイエナジーです。面倒な敵ばかりだな。特にハイエナジーは強さ倍率 200% な上に28体出てきます。これ無課金でよく攻略できたな。しかもアイテムなしだからね。星さんだとハイエナジー1体倒すのにものすごい時間がかかるのに、それが28体、なかなか倒せないからお金の心配しなきゃいけなくなってきたり、ハイエナジーの特性で吹っ飛ばしがあるから追い詰められたりしてピンチの連続でした。それでも無課金は十分可能なんだよな。時間がかかるデメリットはあるものの、ハイエナを倒す手段はあります。お金が貯まり次第出せるものはどんどん出していきます。狂乱のムートの攻撃頻度がもうちょっと高ければいいのにねって思えるステージです。さあいい加減疲れたので楽させてもらいたいですが、地獄は続きます。メタルワンコが地味に邪魔するので厄介です。後ろから壁ワンコが続々出てきてるが、硬いですからね。溜まっている動画を早く消費していきたいので、編集と超激動画も撮らないといけませんから忙しいです。ハイエナジー全部と戦うことになったのか。それはないと思います。はい、クリアしました。続いて超激攻略です。星の表示はしてませんが星さんです。超激でも時間がかかったんだぜ。なかなか倒せなかったんです。ではゴー。にゃんコンボはモヒカン愛好家。お金が貯まるまで倍速します。白い敵とメタルしか出てこないので黒が王を出します。はい、これでハイエナジーと壁ワンコは倒しやすくなりました。メタルには無力だけどな。そのためのハリケーンだよ。ハヤブサにしなかったんだな。いやー、敵の出現パターンからして残念、忍者は勝手が悪すぎまして。さあデイダラとゲランにも頑張ってもらいます。ケイジといいデイダラといいどうやって体力調整するんだ。敵がハイエナジーってところを利用しようと思います。ただ射程勝ちしてるので調整できるか疑問ですが、そのままでも強いですから。いや、明らかにダメージ受けないと使えないぜ。白い敵相手だから純粋に火力勝負に出たんだけど、デイダラよりニャンマの方が良かったと思うぜ。でもこの子の使い方を理解するためにも使っていかなきゃだし、こりゃ調整できないんだったら長期戦になるよな。無課金の半分の時間で攻略したよ。いや、あと2分は短くできただろ。にゃんまと他の強撃の方が良かったかな。前田は黒い敵のたくさん出るステージ向きだから、ここで調整は難しいぜ。これから強撃使っていこうと考えてるところだから理解しないとダメだね。まあケイジも結構ダメージ受けたから攻撃力上がってるんじゃねえか。デイダラを何としても使いこなしたい。前にも言ったがルガ一族はピーキーなんだよ。確かに強いが調整できなきゃデクの棒だ。前田も黒い敵の出るステージに絞った方が効率がいい。攻略に向いてると思って出したんだけど無理でしたか。まあハイエナジーはしぶといから特性活かしてるかどうかわかりづらいけどな。ガネーシャは使いやすかったんだけど、状況次第だ。使いこなせるようになれば確かに申し分ない。思い切ってレベルを40まで上げるのも手だぜ。いや、キャッツアイと経験値がちょっとね。おい、このままだとケイジが危ないぜ。最初に出した子がやられちゃったよ。でもその間攻撃力は上昇してたわけだよな。前向きに考えますか。敵がどんどん出てきて前に進めないのは無課金の時と一緒だね。だが押し込まれてないだけいいじゃないか。星さんにもなると超激レアでも強さの感覚はつかみにくいね。少なくとも無課金よりは有利に進められるから心配するな。攻撃はちゃんとしてるんですけど、敵の出現スピードにこちらの攻撃が追いついてないんですけど。もう一体ずつデイダラと黒が王を出して突破だな。
しかし時間をかけたとはいえよく無課金で攻略できたよね。まあ立ち回りが大切だから何が良かったのかはわからないものだぜ。2体目の黒が王で攻撃ペースを上げていくよ。もうどんどん出していかないと追いつかないから片っ端から出していけ。まあそう言うなら、難しいキャラばっかり選んだものだな。正直黒が王以外超激レアは失敗だったかもしれないけど無属性相手にはこれしか思い浮かばなかったんだよね。おお、出してる出してる。もうね、数の暴力に訴えかけるよ。敵がしぶとすぎるのが問題なんだよな。攻撃力の高いキャラばかり選んだつもりだよ。ピーキーなやつばかりで難しいけどな。しかし無属性に3倍のダメージしかも範囲攻撃の黒が王でもハイエナジーはなかなか倒せないんだね。壁ワンコでさえも簡単にはいかないからな。もっと早く攻略できる方法考えておかなきゃだね。まあこのステージ特殊すぎるんだよ。無属性の敵がどんどん出てきていってを阻んでなかなか進ませてくれない。壁がないと危ないからニャンコンボも限られてくるからな。あと少しで城に攻撃できるね。デイダラが重なって一体に見えるな。黒が王に頑張ってもらいましょうか。デイダラは結局攻撃力上がらなかったみたいだな。さじ加減が難しいんだよ。まあそれでも攻撃力はお墨付き。頑張って暴れてちょうだいね。黒が王が一番頑張ったよな。とにかく勝利。まあ強力なキャラを使っても簡単に勝てるかどうかの保証はないわけですね。ご視聴いただきありがとうございました。また見てくださいね。